悲しみの終わりに首をかしげて咲く花は義理通しの下の一人ぼっちの白いすみれか、それとも花びらが重い椿ですか。花の名前を探しあぐねて一日を部屋で過ごしました。悲しみの終わりに一人寂しく立つものは風に沿って夕日に向きを変える風見の鳥か、それとも借り入れの後のかかしですか。心を寄せる村を探して誰にも言わず出かけました。心の旅の行く先の心もとない寂しさは言い当てる言葉どこに。悲しみの終わりの遠い林に舞い落ちるイチョウの葉はなぜか拒む身振りを見せて散ります。あるいはそれは嘆いている仕草ですか。自分の歌を思い出そうとくれるまで空を眺めました。心の旅の行く先の心もとない寂しさは言い当てる言葉どこに。